はいどうも、ワンソクチューブです。今回はですね、新型ハリアーで高速ドライブ、インプレッションしてみたいと思います。すでにね、もう納車されて今2日目ぐらいなんですけれども、一般道はね、いろいろ走ってるんですが、今回初、高速ちょっと乗ってみようかなと思ってるところです。なので、ちょっと料金所ダッシュをするので、ドライブモードセレクトで、スポーツモードにして、加速をしてみたいと思います。はい、じゃあ高速にここから乗っていきます。今ね、超高パノラマルーフ、超高モードにして、走ってますけど、若干ね、やっぱね、夏場だと暑いっすね。なんか赤外線紫外線カットしてるとはいえ、結構なんかやっぱ暑さを感じる。では料金所から床までドーンで、キックダウンスイッチがないんですよね。というのも、アクセルペダルがですね、なんちゃってオルガンだからなのかもしれないんですが、アクセルペダルにキックダウンスイッチがないと。で今、加速していって、基本的には静かですよね。で加速感も必要十分で、今、80キロぐらいで、高速流してますけれども、基本的には、コンフォートですね。でロードノイズも、比較的このね、外環道相当うるさいはずなんですけども、抑えられてるかなと。ただ街中で乗ってた時よりはやっぱり若干ロードノイズは増して聞こえますね。で直進安定性なんですけども、でもね、遊びは少ないですね。昔のトヨタ車みたいな感じでは全然ない。ほんとちょっと切っただけでも、ノーズが向きを変えるぐらい、遊びはないですね。中立付近の、設定はクイックですね。だからこの辺はもしかしたらラブ4なんかよりもクイックかもしれないですね。このぐらい振っただけでも結構向きを変えます。だからオンロードの性能としては、個人的にはラブ4よりもハリアーの方が好ましいなと思った感じですね。ラブ4はもっとね、ふんわりしてるんですよね。ステアンとかボディ上屋のこう応答がもっとゆっくりって感じがします。なので、高速コーナーとかを抜けていくようなシーンだとちょっと怖いなって思うようなこともあったんですけど、ハリアーの方が、オンロードでの、高速のスタビリティというかですね、応答性が、ボディ上屋の動きも割とすぐに追従してくるので、そんなにこうおっとっとっていう感じにはならないですね。そして、2.5 リッターのダイナミックフォースエンジンと、THS2 という、ハイブリッドシステムが組み合わされてますけれども、これはね、良いですね。中間加速をする際でもですね、かなりトルクはがっつり出てますね。加速はね、中間加速は相当元気よく回りますし、加速感も全然不足は感じないですね。その辺やっぱり2リッターのガソリン NA よりも、2.5 リッタープラスハイブリッドの方が余裕はありますね。そしてね、地味にやっぱいいのはこうテレスコピックとチルト、これの調整幅めちゃくちゃありますし、ドラポジとかのね、決められる感じっていうのはね、これレクサス NX なんかよりもよっぽど調整幅めっちゃ広い。 NX もね、電動テレスコチルトついてるんですけど、可動域が狭いんですよね。それから比べるとハリアーの方が全然テレスコチルトの可動域めっちゃ広いですね。だからドラポジはかなり、好みに合わせて決められますし、さらに、このようにね、セットと押すと、ポジションもメモリーされて、次に乗った時に、このポジションに、移動勝手にね、設定してくれると。でそれが鍵と確か連動して、ポジションを覚えておいてくれるので、鍵がね2つ納車の時についてくると思いますが、1つは、自分、1つは奥様っていうような形で、ポジションをね、鍵にも、メモリーできるので、その鍵を持って乗れば、自分のポジションにちゃんと合うという、そういうね機能もついてるはずです。そして今、高速を流していますが、直進安
定性というかですね、中立付近の座りはもうちょっとどっしりしててもいいかなっていう気はしますね。個人的に多めのステアフィールの方が好みなので、結構クイックにノーズは変わるんですけども、ステアリングの座り自体がですね、結構軽めのソーダフィールなので、その辺はね、もっとどっしりしててもいいかなと。今スポーツモードで走っててこのぐらいなので、もうちょっとどっしりしててもいいかなと。ただね、スポーツモードにしてると本当に加速とかですね、中間加速に関してもかなり力強く加速していきます。またね、料金所なんで、ちょっと料金所ダッシュをスポーツモードでやってみたいと思います。あえて結構減速して加速体制に入ってみたいと思います。はい。じゃあ20キロから床までドーン。はい、ここで100キロという感じですね。まあ回転フィールとかも結構上品に回ってて、静粛性はね相当高いですね。なのでエンジンルームからの遮音はよっぽど気使ってんじゃないかなと。でロードノイズも、聞こえなくはないですけども、この辺はもしかしたらね18インチとか17インチ履いてるハリアーの方が静かなんだと思うんですけど、19インチ履いててもそんなに硬さとかですね、ロードノイズうるさすぎっていう感じはしないですけど、でも若干やっぱスピード上がってくるとロードノイズはするかな。舗装の状況によりけりですね。ちょっと荒れた舗装路だとやっぱりシャーというゴーという音というよりはシャーっていう音なんで、車軸を伝わってきてるっていうよりは、もしかしたらドア方向から入ってきてる可能性もありますね。で結構ね窓方向からですね、シャーっていう高周波が聞こえてるんで、風切り音とかですね、あと周りの車の走行音ですよね、そういうのが、シャーという高周波が聞こえてきているので、床とか、エンジンルームからの騒音というよりは窓方向からの音の方が気になるかもしれない、やっぱり。ただ全体的な静粛性は高いはず。いやでもちょっと高周波聞こえるかな。気がつくとスピードが結構出ちゃってるという感じですね。なので結構トルクフルですね。で、じゃあノーマルモードに戻しましょう。これタコメーターついてないのがねちょっと惜しまれるところですよね。ハイブリッドインジケーター見ながら基本的には走る形にはなるので、いらないっちゃいらないんですけど、あった方がなんとなくいいかなと。そして、結構このねハイブリッドインジケータートヨタのやつ見やすくて、今、100キロで走ってますけど、なんと EV 走行で走ってます。いや結構モーターの力強いなこれ。 UX なんかより全然力強いかも。もしかしたらリチウムイオンバッテリーにこの新型ハリアーからなってるっていうのもあるかもしれないけど、EV で、の車速の維持が割としやすくなってるかもしれない。でもちょっと上り坂になると、徐々にねスピード落ちてってしまうんで、結局踏まなければいけないんですけど、結構ね、モーターの力強さはありますね。それじゃあね、せっかく高速走ってるんで、高速で、レーダークルーズコントロール試してみたいと思います。こちらのステアリング右側のクルコンボタンをポチッと押し、セットと押すと、そのセットした、車速から、レーダークルーズコントロールしてくれます。そして、この状態からすでにレーントレーシングアシストというですね、白線の中央をカメラで読み取って、そこの中央を走るようにステアリング操舵までしてくれる、運転支援装備も、始まっています。で、車速はここの足す引くボタンでですね、細かく調整できて、前方に車両がいない時にはその設定した車速で、ずっとクルーズしてくれます。そして前に車が来た時には、車に追従して走っていってくれると。でその車間距離も、こちらで、調整できるという感じですね。運転支援画面を今見ているんですけども、結構
立派なものがついていますし、こちら Z にはですね、ヘッドアップディスプレイも備わっていますので、かなりねヘッドアップディスプレイの情報量も多くて、見やすいですね。この辺はレクサスとか、私が乗ってた UX とか、その辺と一緒ですね。モニターの大きさとか表示する情報とかもほとんど変わらないですね。そしてですね、このナビ画面今見えてますでしょうか。こちらね、VIX の情報とか ETC2.0 の情報とかが表示されると、もうナビの画面がめちゃくちゃ小さくなっちゃうと。レクサスとかの場合だと、このね、高速のガイドとかですよね、あれがこっちの画面に表示されるようになるんですけども、この新型ハリアーのは 12.3 インチワイドというね大きなサイズなんですけれども、実質的にナビの、情報自体はこの8インチとか9インチぐらいのものを、表示してるだけですね。で、この左右をこう切り替えることはできるんですけど、このようにね。ただエアコンとかの画面は絶対表示されると。でナビの画面はこのサイズ固定で、全画面で地図を表示したりとかっていうのもできないので、特に高速とか、走ってる時、さらに、VIX の情報とか ETC2.0 の情報が割り込みで表示された時にはもう地図の画面がめちゃくちゃ小さくなると。こういうところはやっぱレクサスとかとは異なるところかなと思いますね。で今、レーントレーシングアシスト付きでですね、レーダークルーズコントロールで時速100キロ走ってますけれども、本当にレーントレーシングアシストの精度良くなってますよね。昔 RX の前期型ですね、現行の前期型2015年ぐらいから私乗ってましたけども、あれの時はですねレーントレーシングアシストとは言わずにですね、レーンキーピングアシストとかっていう名前だったかと思うんですけども、あの頃はねこうピンボールのように白線どっちかに寄ってっては折り返しっていうような感じの走行だったんですけれども、その頃に比べると本当に良くなりましたね。そしてトヨタの、運転支援の優れているところはですね、フォルクスワーゲンとかアウディとかメルセデスとかでも同様なんですけれども、全車速域で、こうステアリング制御をしてくれると。ホンダとかのやつだと、時速60キロ以上とかじゃないと、白線の中央を走るような、レーンキープアシストみたいなのが作動しないとか、あとは逆にマツダだと、クルーズ&トラフィックアシストというね、マツダ3と CX-30 以降についている、運転支援だと時速55キロ以下じゃないと、白線の中央を走るような制御をしないという形で、停止間際の微低速から、100キロ以上の、高速域まで全車速でレーントレースしてくれるっていうのは結構ね、日産のプロパイロットとかも同じですけれども、意外とねホンダとかマツダとかはその部分野では遅れてるところかなと。あとスバルのね、アイサイトももちろん全車速でやってくれますけれども、そういう意味では結構ね、そうトヨタもその先進の運転支援の部類にちゃんと入っているというところなんで、不満は少ないですね。でこのしかもねレーンをキープしていますよっていうのがヘッドアップディスプレイとか、ここの画面上でですね、青いラインで、こうなんかガードされてる感みたいなのがすごく視覚的に分かりやすく表示してくれるので、この辺もね、ちゃんとキープされてるんだっていうのが分かって良いですね。あとですね、思ったのがですね、こちらデジタルインナーミラーですね。これ結構視点が合わないとかいろいろ言われてますけども、これねいいですね。もちろん前後方録画機能付きというね、この新型ハリアーからはドラレコ代わりになるっていう部分も非常に良いですし、もちろんねこのノーマルのねミラーモードにしててもちゃんと録画はされてるんですけれども、それ以外にですねいいなと思うところがですね、視覚が少ないっていうことですね。通常のミラーだとねこの辺、後方は問題なく見えているんですけれども、こちらデジタルインナーミラーの場合ですね、そのさらに、左右広いエリアをこうカバーしてくれるという形になっているので、通常のミラーだともうこの辺で、見えなくなりますよね。斜め後方にいる車がこの辺で見えなくなるんですけれども、デジタルインナーミラーだとちゃんと見えていると。で
ここから見切れる頃にはですね、こっちのミラーですでに補足しているので、視覚がほぼないと。デジタルインナーミラーとこっちのサイドミラーで、両方カバーしてるんで、通常だと視覚になる位置がほぼこのデジタルインナーミラーでカバーされていると。これはね、結構なメリットじゃないかなと思います。ね、距離感覚はちょっとつかみづらいっていうのはあるかもしれないですね。で、実際どのぐらい近くに車が来ているのかみたいなのっていうのが、こう平面上で把握するような形になりますので、通常のミラーよりも、若干近いのか遠いのかっていうのが、分かりづらいと。これももしかしたら目で見て慣れてくれば、問題なく使えるようになっていくのかもしれないんですけどね。これはね、意外と今回の新しいデジタルインナーミラーの解像度も増して、こうカバーしているエリアも広くなって、いいんじゃないかなと思うところですね。といった感じでね、ハリアーでの初の高速、試乗というかですね、納車後なんで試乗じゃなくてね、ドライブインプレッションなんですけども、お届けしましたがいかがだったでしょうか。これからもね、新型ハリアー納車待ちの、ね、人相当多いと思うんで、もう1ヶ月で4万5000台売れたと。1年間分の月販目標を達成、1ヶ月で達成しちゃったというね、鬼の売れ具合なんで、それだけね、納車待ちで待ってる人が多いと。半年ぐらいの納期になっているということなんで、納車待ちの人はね、こういうね、画像とか、YouTube とかあればあっただけ見たいと思いますので、そういう人たちの気持ちも私も分かりますので、できるだけね、新型ハリアーの動画お届けしたいと思います。細かいところとかもね、納車後のインプレッションをしていきたいと思いますので、いいねと思ったらいいねボタン、そして、チャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録してベルのマークをオンにしておくと、見逃しもありませんのでね、じゃないと結構ね流れていってしまって気づかない時がありますんで、ベルのマークもオンにしておいていただけると嬉しいです。それではあなたの物欲を刺激する車買うチューバーワントクチューブ、次回もお楽しみに。